はいどうも、妖怪ウォッチプニプニ、今回もやっていきます。今回はね、このクリスマスキャンペーンの報酬クリスマスポイント、こちらのねちょっと入手方法について確認していきたいと思います。一応ねお知らせに一応あって、ここですね。今回のイベントではパズルの初クリアやイベントミッションでクリスマスポイントを入手できるよということでね、クリスマスポイントを集めようということでタスクさん集めて豪華報酬を手に入れようということでね、一応今これはまだボスは倒してないですけど、あ、裏マップはまだやってないですけど、それ以外の45ステージと隠しステージはね周回終わって、あとね毎日一応なんかログインボーナスで、ログインボーナスというかなんだこの、クリスマスキャンペーンでね、一応なんか、お祭りコインイブと、毎日ね、1個ずつクリスマスポイントが入手できるということなんで、一応15日間イベントかな、16日だっけ、今回。なんで、まあね、入手方法としては、毎日16個か。毎日ログインすれば16個ゲットできて、で現在の状況これですね。あ、でこれですね、はい、17個ですねだこれあと16個加わって、あと16個もないか、あと14個あるんで30個は硬いと。で30個でこんなもんか。で40個50個、もうめっちゃ中身はいいんだけど、90個集めようって人は、そうです。さっき見えちゃいましたね。これですね。横取りチャレンジで、どんどん増えていくという感じですかね。なんで、これどうなんですかね。どんどん数数えるんですかね。まあ、他にもキャンペーンで来るとはいえ、なんかあんまり、期待はできないというか、はい。無課金で、まあ、一応横取りこの辺の報酬はないんですけど、まあ無課金でこんな夢のような90個とか80個とか70個は、まあ今回横取りチケットもなんかあれなんです、9枚ですし課金なしでね、なのでまあいかねえんだろうなっていうね課金して頑張った人がこれいけるっていう、なんかそういう仕組みなんじゃないかなっていう感じですかね。まあちょっと妖怪三国志でもね、このなんちゃらポイントって昔あったんですけど、まあそれに似た感じで、今回初試みですかね、こういうのね、今後は定着していくんじゃなかろうかなと思っております。ただ50個いくといいねって感じですかね、無課金税はね。はい、じゃあ今回こんな感じです。一応クリスマスポイントね、についてお話ししてみました。まあね、毎日ゲットできるし、なんかのね、キャンペーンが重なり重なってまたくれるっていうこともあると思うので、はい。まあ、多くは期待せず、ささやかにアイテムをね、ゲットして楽しめればと思います。課金促す系だと思いますかね。はい、じゃあすいません。またお会いしましょう。さよなら。まあそりゃそうだな。